波が浜辺に打ち寄せるように、ウィリアム・シェイクスピア。波が浜辺のさざり石めがけて打ち寄せるように、人間の命も時々刻々その終わりに向かって急いでゆく。一瞬一瞬がその前の一瞬と交代し、次々に前へ前へと争って進んでゆく。人間は生まれて光の世界にひとたび足を踏み入れると、たちまち這い始め、たちまち成人となるが、成人となるや否や、邪悪な何かがたちまちその栄光に安永を投げかける。賜物を恵んだ時間が今やその破壊者となるのだ。時間は若者の輝く栄光を蹂躙し、美しい女性の額に幾筋もの深いシワを刻みつけていく。そうやって自然の作り出した世にもまれな好機を食い荒らすが、その大釜に刈り取られぬものは何一つとしてこの世にないのだ。それでもこの私の詩は時間の暴虐な力をものともせず、未来永劫君の見事な資質を称え続けるはずだ。